はい、アカシックサーチシンです。随走コーナーですけども、ですね、サブチャンネル出雲キャンプというのでやっているんですけども、どういう形で展開していくかというのがですね、まあ、コロコロ変わっておりますけども、まあ、題名が出雲キャンプというふうにしていて、まあ、出雲県内に出かけて、その出かけたシーンを撮影して、その映像を流しながらコメントの質問に答えていくという形をとっておりました。けれども、こちらの方で随走という新コーナーを作りまして、ちょっとダブルなという感じが感じたものですので、出雲キャンプの方はですね、まあ、とりあえずお出かけどこかにお出かけしたらもう必ずその映像を撮って、その日のうちにアップする。まあもう編集もへったくれもないですね。適当につなげて、音自体も音楽も流しませんし、基本テロップも入れずに、ただ、車のエンジン音だとかそういったものはもう入れてですね。まあ私が鼻歌を歌うようなシーンも入るかもしれませんが、私がどこに今日何をしたかというのが全部赤裸々にバレる動画にしていこうかなと思っております。出張に出かけることもあります。車でよく出かけますので、そういった時も、その日の移動したシーンを、まあ、ことごとくアップして、インフォメーションでですね、今私がどこにいるかというのをお知らせをして、で、近くに来ましたら、どうぞ対面鑑定ご依頼くださいという形でやっていますが、まあそちらのインフォメーション的な意味合いも兼ねてですね、出雲キャンプの方、今日私がどこにいるのかといった形で、車で出張出ますとですね、キャンピングカーで出かけるときというのは、まあ道の駅に泊まることが多い。です。まあサービスエリアもですけども、出張の場合は基本的に都心部が多くなって、都心部はですね、ちょっとキャンピングカー大きすぎて入りにくいという側面があって、普通車、軽自動車ですね、で行くことが多いです。で、軽自動車の場合はですね、私お風呂はですね、エニタイムっていう24時間ジムの会員ですので、それがですね、全国そこら中にあって無料で使えるので、そこでシャワーをして、その近辺のパーキングに止めてそこで寝るという感じで過ごしてます。2ヶ月前東京行きました。2週間行きましたけども、サロンを出て2週間帰らなかったですけども、2週間全泊軽自動車の中に寝ましたね。ベッドキッドを敷いてますので、普通に寝れて、別に何の支障もないんですけども、そういった泊まるパーキングとかもですね、移して、今日はここで寝てんだなっていう感じで、まあ、告知をしてですね、近かったらお声掛けいただいて、まあ、石は投げないようにお願いしたいですけれども、そんな感じで、インフォメーション的な意味合いも込めた感じの、動画、チャンネルですね。出雲キャンプはそういう形にしていこうかなと思います。で、こちらの方で新コーナー随走、今回随走ですが、コメント、質問等、簡単な質問ならば、その中で答えていくという感じに、まあ、吸収させるという感じですね。今回の新コーナーの随走は、まあ、ラジオ風という感じで、2月、?3 月だったかな。3月まで私ラジオ番組は持っていたんですけども、ちょっと今はもう休止してやめております。ちょっとめんどくさくなったんでやめているんですけども、こちらの随走はラジオ風と言いますか。まあ、なんとなく、ファクとハートが混ざり合って、という感じと、まあ、テーマも、混ぜながらいろいろサーチもしていこうかななんて、まあ、そういった形で出雲キャンプ、今までの出雲キャンプの要素も含んだ形でこちらの随走というコーナーで展開していこうかななんて思っております。今日はですね、海を見ながらパンを食べるという動画で出雲キャンプの方を出しております。ですね、東京の NHK から電話があってで、ちょっとインタビューさせてくれということで、ですね。まあ内容は、まあ、
特別番組かなんか作るということで、まあ内容は言えないかな。言うとまずいですね。そんなことをしながら、海を見ながら鑑定も3件入ってきましたね。鑑定もしておりました。はい。まあそんな感じでですね。出雲キャンプの方はそういった形で、もう本当にとにかく出かけたら出すという感じでやっていこうかな。その日撮影したものはその日にアップするという感じでやっていこうと思います。そうしないと私が今どこにいるかわからないということになるでしょうね。なので、そういう形で、まあ、海外に行くときはですね、もうそれもずっとひたすら、可能ならフライト直前に空港で、出発ロビーで編集して出そうかな。そんな感じで思っています。ということで、出雲キャンプの方は無声動画になります。テロップも基本的に、何月何日という最初のテロップを入れるぐらいで、音声もテロップも雑音とか、雑音っていうか雑踏とかですね、その自然の音というのはカットせずにそのまま流しますので、まあ案外私が咳払いしたりとかですね、くしゃみするような音が入る動画になるかもしれないですね。極力編集負担をかけないようにするために、ほぼノー編集の形の動画でやらないと、毎回毎回出すのが難しくなっていくと思いますので、という感じでやっていこうかなと思います。林真澄死刑囚の長女、4歳娘と無理心中といった週刊文集ですね、の記事が出ておりますね。最近私のチャンネル見られた方はご存知ないと思うんですけども、私、林真澄さんの動画は出してるんですね、去年に。で、まあ一応無実であるということと、大まかな犯人像といったものと、犯人が現在生存しているかといったところと、居住地域みたいなところまである程度、まあ、絞ったような、ぼかしたような感じの動画を一応出してたんですね。一応ですね、審査 NG だったので、非公開にしておりますが、真澄さんの長女さんが無理心中なんですね。これまた調べて動画にしたいなと思いました。はい、今回はそんな感じです。それではまた次の動画で。